皆さんこんにちは、増田明美です。ステイホーム、いろいろ工夫して過ごしていると思います。私は家の掃除を結構してますよ。いい運動になるんですね。今日は一つ窓拭きを紹介しますね。体をこう大きく動かしながら窓を拭くと肩甲骨がよく動くんですね。それから足もこう伸脚してるみたいな感じでいい運動になります。お部屋もです綺麗になるし一石二鳥ですね。皆さん、ステイホームの時間、運動不足にならないようにしっかり体を動かしましょう。